の者を守る盾となる。かの者を守る盾となれ。かの者を守る盾となれ。かの者に力を。邪魔はさせないわ。やあ。みんな、ついてきているか？はい、王子。全員無事です。よし。無事に洞窟を抜けることができたようだな。まったく、洞窟ってのは神経臭くて仕方ありませんや。できることなら、もう通りたくないですね。おお、この先のベルゼリアでの戦いで勝ったら、また通ることになると思うが。それでは君は、かの地に永住でもするのかな？冗談じゃねえ。闇の大陸なんかに住めるか！ホーキング。了解しました、王子。さあ、この先が出口だ。洞窟を出たら、何が待っているかわからん。気を抜くなよ。僕だってランス隊なんだ。これくらい。魔物のあふれる洞窟を踏破し、禁断の地ベルゼリアへと足を踏み入れたレディンたちは、ついに闇の王子ボーゼルと対面する。ボーゼルと決着をつけんと意気込むレディンたちだったが、その前には闇の軍勢の将ニコリスとナーギャが立ちはだかるのであった。
この力で民のため、平和のために戦います。